給付金の最新情報、早速いきたいと思います。全国民に10万円給付、特別定額給付金2回目の実現シナリオということで、給付金の最新情報についてお伝えさせていただきたいというふうに思います。今日この動画をご覧になっていただいている方は、個人の方でご覧になっていただいている方がほとんどだと思います。給付金について新しい情報が出ましたらすぐに知りたい。あるいは給付金の申請が始まったらできるだけ早く申請をして、できるだけ早く給付をされたい。あるいは給付金の給付、確実に完了させたいと思っていらっしゃる方がご覧になっていただいているパターンがほとんどだと思います。給付金に関して新しい情報が出ましたらすぐに動画でお話しさせていただきますので、ぜひチャンネル登録をしておいていただければと思います。チャンネル登録をしておいていただくと、新しい給付金の情報が出た時にすぐにご覧になっていただくことができるようになります。早速いきたいと思います。この全国民に10万円給付特別定額給付金の2回目。当然これあるかないかっていうのはもちろん今まだ決まっていないんですけれども、何のことか、それの実現シナリオ、その可能性というところについてお話をさせていただきたいと思います。まず最近のトピックスということで言うと、先月、もう今月が変わりまして3月1日で、3月になりましたので、昨日までで2月は終わりということになります。で、2月の末というところで、この103万円の壁、いわゆる基礎控除、これ以上働くと所得税が発生しますよというところの、その103万の壁というところについて、自民党と公明党と、あるいは国民民主党3党での交渉というのが決裂をしました。2月の26日のことです。どうしようと思っていたかというと、178万円を目指して引き上げるということで、自民党と公明党と国民民主党の3党で昨年の年末に覚書を交わしたので、それを履行してくださいよ。ちゃんとやってくださいよ。で、実際にいつから178万円にするんですかということで交渉していました。ただ、それについて自民党はこの178万円ということでの、時期をいつにするかというようなことではなくて、123万円にとどめたり、あるいは160万円と言いながら全体的に160万ではなくて年収の制限をつけたりと。いわゆる、実際の中身は伴わないというようなものしか出してこなかったような状態ですので、結局国民民主党とは折り合わず、そして、国民民主党と自由民主党、公明党と、この3党での交渉というのは決裂で終わりましたということですね。結局自民党が独自の案を出すというふうな形になりました。で、なんでそもそもなんで協議をしてたのかというと、自民党と公明党、いわゆる与党で、過半数を割ってしまっている。このままでは、いわゆる本予算、来年度の本予算について、衆議院を通過することができない。過半数を割ってますから、できないので、なので野党のどこかの党と組んで話をまとめる必要があったと。いわゆる予算について賛成をしてもらう必要があるということですね。なので、その代わり野党の政策も飲みますよということで、国民民主党はこの103万の壁突破ということで交渉していたということですね。国民民主党はこの103万の壁突破します。あるいは、ガソリン税の減税というところについての、公約を掲げて、そして選挙で躍進をした。議席をたくさん増やしたというところがありますので、その意思に従って、この103万の壁というところを、ずっと交渉してきましたと。ただ、自民党は譲らなかったと。いや、自民党、公明党、いわゆる与党が譲らない、この178万円にしないということについては、予算に賛成してもらえないから、じゃあ、この103万の壁の突破に賛成するしかないんじゃないのと思いがちなんですが、実は国民民主党は来年度予算に反対をしてもですね、日本維新の会が与党案に賛成というふうなことが見えてきましたので、自民党、公明党、与党としては国民民主党と、手を結ばなくてもいい。このいわゆる178万円に引き上げなくてもいいというところで、国民民主党は足元を見られて、交渉は決裂と。そんなことには応じないよということで、国民民主党は、交渉を決裂させたというふうな形ですね。そして、維新の会がおそらく与党に賛成をして予算を通るというふうな形になってきますということですね。で、今日何をお伝えしたいかというと、先ほど言った全国民に10万円給付特別定額給付金の2回目ということについてのその可能性実現のシナリオというところなんですが、もともと、この国民民主党が全国民10万円給付ということで、インフレ手当ということで、全国民1人当たり10万円給付ということを掲げていました。
で、その政党が今回の選挙では103万の壁、昨年の10月にやった、衆議院選挙では、この103万の壁の突破ということを掲げて大きく議席を伸ばしたために、まずはそれ優先順位高いだろうということで、この2月の末までのこの予算というところについては、この103万の壁を優先的に、議題に上げてですね、ずっと協議をしてきたというふうな状態です。で、意外と自民党、公明党と協議できないんじゃないかというふうに思われていた維新についても、自民党、公明党で過半数を割っているので、意外と協議をきちんとしてですね、国民民主党だけかなと思ってたんですが、それ以外の政党も自民党と協議をして、なんと維新の掲げる案を飲んで、自民党としては予算を通すつもりだというふうな形になってきましたということですね。なので、この103万の壁、178万円にならずということで、もともとこの動画の中では毎年10万円、働く人、ほとんどの手取りが増えるというふうな形でお話しさせていただいてきたところが、実際は実現せずに、1人2万円から3万円の減税にとどまるというふうなことが決まりました。しかも、年収によっては、来年と再来年だけの、いわゆる2年の制限付きというふうなところもありますので、その効果っていうのは、この減税効果っていうのは続くってことはなくて、一部にとどまると。しかも少額にとどまるというふうなことですね。ちょっとおさらいですけど、この基礎控除103万円の壁の引き上げ、これ以上働くと所得税が発生しますよっていうところは、何もパートとかアルバイトだけじゃなくて、それ以上働く方にとっても減税という形で効果があります。この200万、300万、500万とたくさん働いている方にとっても減税っていうふうな効果があります。で、毎年10万円もらえるお金が増えるっていうのは、世帯年収の平均で言うと、だいたいこの300万、400万、500万ぐらいで、500万ぐらいって言われてるんですけど、それは高額な方も入れた平均年収なので、ボリュームゾーンとしてはだいたい400万円ぐらいが平均的な世帯年収だというふうに言われてますというか思われますと。っていうのがあるので、減税額っていうのは11万、12万、13万のレンジなので、だいたい毎年もらえるお金が10万円増えるというふうなお話です。それの実現がなりませんでしたということです。で、あるならば、国民民主党、次は何をやってほしいかというふうなことについて、急遽、今日の午前中、今この撮影をしているだいたい1時間ぐらい前ですね、にアンケートをこの視聴者様向けに、視聴者様向けというか、もちろん YouTube 全体に出すんですけども、主には、私たちのチャンネルを見ていただいている視聴者様にご投票いただくっていうパターンが多いんですけれども、その、視聴者様アンケートを、出させていただきました。どんなものを出したかと。国民民主党に次実現してほしい政策はということで、今この撮影をしている1時間ぐらい前に出させていただいたところ、221票、ご投票いただきました。ありがとうございます。この1時間で、すぐにご投票いただいた皆様、本当にありがとうございます。で、この、1時間でご投票いただいた中ですけれども、一応もう200票を超えたぐらいなので、この中での、一応結果にはなるんですけれども、国民民主党に次に実現してほしい政策はということで、与党と103万円の壁引き上げ交渉を決裂した国民民主党に次に取り組んでほしい政策を教えてくださいということでアンケートを取らせていただきました。項目としては全国民1人10万円給付金、あるいは消費税減税、あるいは引き続き103万の壁突破してこの178万円に引き上げるというところを目指してほしいということ、あるいはそれ以外、それ以外の方はコメントでその内容を入れてくださいというふうに出させていただいた結果、この上の3つだけでしたね、答えは。その他にご投票いただいた方はゼロ。で、全国民1人10万円給付金、これをやってくれというのが 91%。今ずっとお話しさせていただいてきたこの引き続き103万の壁、178万円の引き上げを目指してくださいという方は 5% にとどまったということです。で、これは何かっていうと、この動画でもまたお話しさせていただいてきているように、将来かかる税金を減らす、所得税を減らすということだったり、あるいは何か物を買うということについて、かかる税金が 10% からもう少し減るといったような消費税減税といったようなものよりも、今目の前のものを買うお金がないですよ。例えば食費だったり、あるいは電気代、ガス代、そういった目の前の支払いに使いたいんだっていうふうに思っている方が、圧倒的に多いということですね。91% にも上ってますということですね。多分この動画をご覧になっていただいている間もこのご投票いただいたりしていくと思うんですけれども、おそらくちょっとこの結果っていうのはそんなに変わらないんじゃないかなというふうに思ってますし、やっぱり我々一般的な国民はとにかく目の前のお金が欲しいというふうに思っているということが現状が分かりましたということですね。さあ、この実現が少し近づいているっていうふうに書かせていただいたんですけども、
この全国民に10万円給付特別定額給付金の2回目いつからっていうことで、実は2年以上前ですね、3年ぐらい前に動画出させていただいたところ、本当にたくさんの方にご覧になっていただきました。140万回ぐらい今では再生されていてですね、でどんな内容かっていうと、特別定額給付金、コロナ禍にあった全国民に10万円給付する特別定額給付金の2回目のようなことをやってくれっていう声がたくさん上がってるけども、そのシナリオ、どういうふうな形で実現するかなっていうふうなことでお話をさせていただいている動画になります。で、それがなんでたくさん再生していただいたかって、当然それを求める声が、たくさんある。10万円給付金出してほしい。このアンケートを取らせていただいても一目瞭然なんですけども、それを求める声が多いというのが、まず圧倒的に一つ目の理由ですね。で、もしもう一つあるとするならば、この国民民主党が議席を増やして、で、国民に今人気があるんで、国民民主党、10万円給付というのを掲げる国民民主党が議席数を伸ばして、そして自民党と公明党と政策協議もしている政党なので、その国民民主党が議席を伸ばすことで、自民党、公明党がもしかして過半数を割ったときに、与党入りしなくても政策協議をして、そしてこの全国民10万円給付掲げているその政策を実現に近づけるというふうに思って、お話しさせていただいたシナリオが、そんなに可能性が遠いっていうものでもないっていうところが多分あったんじゃないかなっていうふうに思ってます。で、その言っていた通り、国民民主党が議席数を大幅に伸ばして3倍増させてですね、そしてさらには4倍増ですかね、7議席がそうですね、だからかなり増えたっていうふうな状況で、その上で自民党と公明党と政策協議をすると、自民党公明党も過半数割ったんで、そこまで現実になったということですね。ただやっぱり過半数を割ったとしても、その少数与党としてまだ結構なこの議席を持っているので、その持っている政策 100% 実現するっていうところまでいかなかったというふうなことだと思うんですよね。で、あるいは他の野党でこの賛成する、自民党に賛成するっていうふうなところがあって、国民民主党の持っている政策が実現しなかったと。自民党としても一説では、国民民主党の掲げるこの政策、全国、ごめんなさい、基礎控除の引き上げですね、103万の壁突破、178万円にするよりも、その、一緒に合意したですね、維新の案の方が、高校無償化についての方が、少ない予算で済んだというところがあるんじゃないかなっていうふうにも言われてますけれども、いずれにしても国民民主党はその別の与党と、別の野党と与党が組んでしまうことによって政策の実現ができませんでしたというところまで来ました。で、これで終わりじゃなくて、まだまだ政策を提案する機会っていうのはいっぱい、まだまだここからずっと続いていくわけですからありますし、国民民主党がもっともっと議席を増やしていくっていうふうな可能性もありますと。で、それについてお話ちょっとさせていただきたいんですけれども、そういった意味では実現が少しずつ、たくさん再生していただいた動画を出してからだいぶ近づいてきたんじゃないかなっていうふうには、思ってますし、実際にその通りになってきてますと。ただ一発でそのシナリオで実現というところまでいかなかった。ただ国民民主党は議席を増やした。政策協議もやった。全部じゃないけれどもある程度飲んでくれるっていうふうなところまで動くってことが分かった。次の選挙でもしかしたら国民民主党はもっと議席を伸ばす。なんでかっていうと、178万円絶対譲らないんだってことで一歩も引かなかった。自民党が出してきた案に対しても、もう簡単に賛成することなくて、簡単に折れることなくて、いやいやちゃんとやってくれということで突っぱねて交渉を決裂しましたが、国民との言っていた約束は守ったということです。であるとするならば、安易に自民党と手を結んでしまうよりも、次回の選挙、参議院選挙についても期待できると。参議院選挙も国民は国民民主党を信じているというふうな形で突入という形になりますので、国民民主党はもっと議席を増やしてもっと交渉力を持つというふうな形になる可能性もありますと。ちょっとおさらいなんですけれども、特別定額給付金って何かっていうと、コロナ禍にあった全国民に10万円、1人10万円の現金を給付しますよっていうふうなことです。で、これはやっぱりコロナ禍っていうのは非常に外出制限とかあったりとか、やっぱり日本の経済自体が苦しい、世界中の経済そうですけれども、そもそも苦しいっていうのがありましたので、国がその給付金を1人10万円出したというふうなことですね。で、考え方によっては、そのコロナ禍でレストランとか、あるいは交通に関するもの、それから旅行に関するもの、こういったものは外出制限ありましたんで、なかなかちょっと苦しかったっていうふうな、そういった事業をされている方もいました。ただ、やっぱり日本全体で言うと、このコロナ禍よりも、物価が上がって給料が上がってないと。その物価の上昇ほどは上がってないっていう風な、今の方が
苦しいっていうふうに、おっしゃる人も多いですし、っていうか、日本全体の我々一般的な国民の実感としては、そのように思ってます。我々一般的な国民の大半は中小企業に勤めてます。中小企業全国的に、圧倒的な数を占めていて、そしてそこで月給をもらっているという人たちがほとんどですと。その中小企業で月給をもらっているっていうその日本中のほとんどの人たちは最低時給が上がっても月給なんでほとんど影響がないですと。でさらには大手の企業がベースアップって言って給料アップみんな 5% 一律で上げましたよって言ってもそれはもう大手の企業の一部の話なんで全国的な大部分を占める中小企業で月給をもらっている人たちは上がっていないと。生活がどんどん苦しくなる。物価が上がっているのに給料上がらないからですね。目減りしているのと同じような形になっていて苦しいと。なのでこの特別定額給付金の2回目やってくださいよっていうふうな声が上がっていると。で、その2回目って書かせていただいてるんですけど、特別定額給付金の2回目があるわけじゃなくて、特別定額給付金のような全国民に10万円給付する、1人10万円給付するっていうふうなことを国民民主党は掲げているということですね。国民民主党はインフレ手当ということだったりとか、消費税減税というふうなことだったりとか、あるいはガソリン税と、あるいはこの103万の壁突破というところいくつも挙げてますけれども、もともとは国民民主党は全国民1人10万円給付ということで、インフレ手当というところと消費税減税、この2本柱でしたと。で、ただ今回はここにフォーカスしたんで、これをこの予算の審議をするところまでは、主題としてやっていきますよっていうふうなことでやっていっていましたということですね。給付について与党はということで言うと、かつて、石破さんはこの10万円給付っていうところについて明言を一切してないです。ただ、この前の首相ですね、前の総理大臣でいうと岸田首相が、この野党に質問をされてですね、この10万円の給付っていうことについては、今は国難の事態だというふうに認識してませんと。コロナ禍は国難の事態でしたが、今国難というふうに認識してないので、国難の事態だというふうに認識してませんので、やりませんというふうに明確に言ってますというところがあります。さあ、石破さんはそれについて明言をしていませんが、給付について与党は後ろ向きと。そういう話が与党から出てくることは今のところはないということですね。で、だったら野党が議席を伸ばして実現するしかないんですけれども、10万円給付を掲げている政党っていうのは、れいわ新選組と国民民主党のこの2党ですと。で、国民民主党は先ほどから言っているようにインフレ手当として全国民10万円給付、1人10万円給付を、やったらどうだというふうに、政策の一つとして持っています。で、れいわ新選組は全国民に1人10万円給付をワンシーズンに、ごめんなさい、1年で4回、ワンシーズンに1回、春、夏、秋、冬で10万円ずつ、年間で1人40万円給付したらどうだと。そして消費税も減税したらどうだというふうに言ってます。この2党がこの全国民に10万円給付を歌ってるんですけども、それをもう絶対に進めたいと、より思っているのはれいわ新選組ですと。で、れいわ新選組は今回の国会の代表者質問でも、いの一番にですね、全国民10万円かける年間で4回、合計40万円1人給付ということで、ぜひやってくれというふうなことを代表質問でもいの一番にお話をされてました。そのれいわ新選組も勢いがあるので、今後の選挙、この次の参議院選挙もそうですし、あるいはその後来る、衆議院選挙でももしかしたら議席を大きく伸ばすというふうな可能性があります。そしてこの10万円給付を実現していくっていうふうな可能性もあるというところが注目になってきますと。で、この参議院選挙は7月20日におそらくあるっていうふうに言われているんです。おそらくあるっていうか、その日付がちょっと今曖昧なだけで、そうですね、この7月の20日、7月末ぐらいに任期が来るんで、7月の20日ぐらいにはもう絶対選挙しなきゃいけないというのがあります。ただ、衆議院選挙については、こういった日本維新の会が与党案に賛成というふうなことになっているので、予算案は通過しますし、あるいは、この国会の期末にある内閣不信任案ということが、野党から出されたとしても、おそらく否決されると。日本維新の会がこの予算に賛成するってことは、おそらくその不信任案についても、否決させるように反対という方に票を投じると思いますので、石破首相がかつて言っていた、もし内閣不信任案だったり予算が通らないということがあったとしたら、衆議院解散しますということは今年もしかしたら行われなそうな雰囲気になってきましたというところですね。なのでこの7月20日の参議院というところが注目をされますということですね。で、この一つ最後にちょっとお話しさせていただきたいのは、国民民主党の政策として、今一番に推しているのはこの103万の壁突破というところです。この103万の壁を178万円に引き上げるっていうことで言っていますと。で、今回交渉は決裂したんですけれども、今後
多分交渉はしていくというふうになると思います。ただ次回のこの参議院選挙、7月20日におそらくあるっていうふうに言われているこの参議院選挙では何をフォーカスするかっていうところが注目されますと。今回の選挙はこの基礎控除の引き上げ、103万の壁突破ということを一番手に掲げて議席を大きく伸ばしたんで、これを一番手にやっていきますというふうなことでやってきましたと。ただこの103万の壁というところについては、ある一定の交渉が終わりまして、であれば先ほど言ったように次にやっぱりこういった全国民1人10万円給付金というところを掲げてほしいと。その参議院選挙は参議院選挙で何にフォーカスするかっていうところを決めて、それをまた参議院選挙で出していきますということで、この国民民主党の本部も先日おっしゃってましたというところがありますので、もともとこの全国民1人10万円給付金というのを政策の柱にしているから、それを絶対すぐ次にやりますよっていうことではおそらくなさそうな、現実的にはですね、そのように思われますので、この参議院選挙でこの国民民主党は何にフォーカスしてやっていくかというところが非常に注目です。この全国民に10万円給付、特別定額給付金2回目の実現シナリオがもし今あるとするならば2つあると思ってます。先ほど言ったように、もう本当いの一番にそれをしている政党、れいわ新選組ですね。れいわ新選組がもう驚異的なこの議席の伸びを見せて、相当な発言権を持ってこの10万円給付実現していくというふうなシナリオ、圧倒的に議席を増やすというふうなことだったりとか、あるいはこの国民民主党がやる気になるってことですね。国民民主党が10万円給付金っていうの、今ある程度の議席を持っていて、自民党、公明党と少なくとも政策協議できるというふうな議席数まではあるので、この国民民主党がこの103万の壁の交渉終わって、じゃあ次は1人10万円だっていうことで一番表に出してくれるというところが、この2つのパターンですね。れいわ新選組が圧倒的に議席を伸ばすか、あるいは国民民主党がやる気になるか、全国民10万円給付というところをやる気になるか、党の政策としては持っている。ただ、一番手に押して、優先順位を持って進めてくださるというところが、ポイントになってくるんじゃないかなというふうに思いました。今日はちょっと、土曜日で、他のニュースというのがそのトピックスありませんでしたので、この全国民に10万円給付特別定額給付金2回目の実現シナリオと、その可能性というところについて考察をさせていただきました。急遽アンケートを取らせていただきました。そして、1時間でですね、なんと200名様にご投票いただきまして、やっぱり全国民1人10万円給付金やってくれっていうふうな声が圧倒的。この103万の壁突破もいいけれども、それは 5% でとどまるというところが分かりましたので、ご報告でお話をさせていただきました。で、前回の動画もそうなんですけれども、本当にたくさん、ご覧になっていただきまして、いつもありがとうございます。で、前回はやっぱりこの103万の壁がいくらになるかっていうところについての、決着のお話でしたので、たくさんご注目していただいて、本当にたくさん再生していただいているところがあると思います。で、たくさん再生していただいている我々一般的な国民が見てるってことは、政治家の方もおそらく何十人かは計算上は見ていただいているっていうふうなことだと思いますので、そういった政治家の方に我々一般的な国民がどういうふうに考えているかっていうことをぜひ伝えたいと思ってます。で、こういったアンケートでこういう結果になりましたよ。国民、我々一般的な国民は全国民1人10万円給付、この103万の壁突破よりももっとやってほしいというふうに今思ってますと。交渉が終わった今、そのように思ってますっていうところもそうですし、あるいはこの動画の概要欄の下、コメント欄で、いろんな我々一般的な国民のご意見というのを見ていただいているというふうに思います。で、いつものお願いになるんですけども、ぜひそこにですね、我々がどういったことを考えているか、あるいはこういった給付金、補助金、全国民に10万円給付特別定額給付金の2回目、この実現については賛成か反対か、もうこの一言だけでも構いませんので、ぜひともご意見入れていただければというふうに思ってます。そういった政治家の方が中には見ていただいてますし、見ていただいていると思いますし、そういった方に我々一般的な国民がどういうことを考えているかと、どういうふうなことを希望しているかっていうのは、圧倒的に伝えることができるんじゃないかなというふうに思ってますので、ぜひコメント入れていただければというふうに思ってます。それから今日この動画をご覧になっていただいている方は、最初に言いました通り、個人の方でご覧になっていただいている方がほとんどだと思います。給付金について新しい情報が出たら知りたい。あるいは給付金についての申請始まったらできるだけ早く申請して、できるだけ早く給付されたい。あるいは給付金の給付確実に完了させたいと思っていらっしゃる方がほとんどだと思います。給付金に関して新しい情報出ましたらすぐに動画でお話しさせていただきます。あるいはこの独自の考察についてお話しさせていただいたり、アンケートもこういった形でご報告させていただいてますので、ぜひチャンネル登録をしておいていただければというふうに思います。チャンネル登録をしておいていただくと、新しい給付金の情報が出たときにすぐに
ご覧になっていただくことができるようになります。今日も最後までご覧になっていただきましてありがとうございました。また新しい情報ありましたら、休日関係なくですね、お伝えしていきたいというふうに思ってます。ありがとうございました。